生地じゃなくて黒で巻いてるんだよね。で、サークルに貼ってもいいわ。はい、その細いやつ取ってくれ。はい、ありがとう。もうちょっといるかな。後ろで中。よし。よし。そうそう
そうそう。これの。麺をもらっていって。うん。目、三角の目、これが真ん中。そう、叩くけど。こっち向きやな。マロン。マロンでいいかな。いいな。どの辺だ。どの辺か。ちょっと見とって。どうだよ。いいかね。よいしょ。こんなもんでいったか。ええか。よいしょ。これか。はい、こっち側にしてね。どこだ。これでどうですか。あ、こっちや。ちょっとやっていったか。はいよ。